この番組を捨てようと思いました。それは2008年のことだったんですけれども、当時の民主党というところから次の衆議院選挙に出てくれないかっていう話がありまして、最初はとんでもないとんでもないって断っとったんですよ。って言いますのは、それは私の仕事じゃない。私の仕事は実際にこうやって県内を取材をして、そこで頑張ってる人にこれエールを送ってるつもりだったんですよ。私としては応援をしている、その仕事が気に入ってたし、で政治との関わりやったら放送局っていうのは権力の監視役だと思ってました。だけ例えば国家権力がおかしなことを企んだりやろうとしている、暴走しようとする時には監視をしとっていち早く嗅ぎつけて、これおかしなことやろうとしてますよ、これ危ないんじゃないですかって皆さんにお知らせをする仕事だというふうなことを思いながらやってましたので、その立ち位置というか仕事が気に入ってたんですよね。ど真ん中で自分が選挙出るとかとっても恥ずかしくて嫌だというふうに思ってました。でもその時にある人がこう言われたんです。日本の民主主義が本物になるためには二大正当性が必要です。その大義の前に曲げてお願いしたいと、小沢一郎さんという人でありましたけれども、そう言いましたね。でその通りだと思いました。ピシッと私の胸の中入りました。その通りだと。だってね、私そうやって愛媛県中回りながらニュースのアナウンサーでもありますので、ニュースも読みます。スタジオで読んでるニュースは当時8年前ですけど、イザナギ景気を超える好景気が続いているっていうニュースだったんですよ。って何でも私が歩いている愛媛県っていうのはずっと歩いてきて18年続けてきてて、だんだん縮んでいく感じだったんですよ。元気がなくなっていくなーって、農業されてるお父さんはやっぱりこれ農業は食っていけんけんな、息子には継ぐないよのよなんてっていうような悲しくなるような言葉をおっしゃるし、私うち商売でしょ、商店街っていうのすごい気になるんですけれども、その商店街が1回目行った時はお店が並んでたのに、2回目行った時にはシャッター街になって、そういうところいっぱい見てきました。だからこのニュースと自分の実感とこのギャップは何だろうと思いつつ、政治が大事なのになって、本当に二大正当性必要だって言われたらその通りなんですよ。一つのとこしかなかったらいい加減な政治されたりとか、そういうこと本当に私たちの期待とは違うようなことをされてもそこに頼るしかないじゃないですか。